はい、皆さんこんばんは。これから歌う曲はね、当時付き合ってた、彼女と電話で話してる時に、電話の向こうから流れてきた曲なんですね。で、まあライブでも話したことあるかな。俺はね、この子に二股をかけられてました。で、昼間ね、もう一人のこうと会っていて、夜は俺と会っていたみたいな、そういう感じだったですね。で、この子との出会いは、まあ、ある職場でなんですけど、女の子3人組がうちの職場に来まして、で、まあ、仕事雇ってくれと来て、で、まあ、上の人とかで相談して、じゃ あ、 明日から来てくれるかって言って、3人娘が入ってきたんですね。みんな同じ中学同士の、仲の3人組が入ってきて、そのうちの1人なんですけどね。で、まあ、付き合っててね、いろいろ噂が入ってきますよね。で、まあ、そろそろ冷めたかなというところもあったんですけどね。で、まあ、恋愛というのはやっぱりこう永遠のテーマやね。追いかければ逃げていったりする時もあるし、まあ、なかなか難しい問題ですね。で、その時、聞いてた曲、もうまさにその電話の向こうから聞こえてきた曲がこの歌です。グラディハート、聴いてください。作り笑いが歪む、長い月日が終わる、胸にしみるのはやね、こりゃ何、軽い始まりだけど割と長くなったし、お体だけはどうぞ大事に。そんで終わりは当たり前のように来るものだし、仕方ないぜ、はしゃいでたあの日にさらばばかしいけれど、周りのやつに言われお前といるの悩んでたもの。あんな風で続くならきっとみんなそう幸せ、今頃気づいちゃって辛いぜ。気の向くまま過ごしてた二人だからそう終わること感じてた、割に惨めね。いつも一緒、何をするにでも二人だった。あんな日はもう二度と来ないような気がして、 Homeless love 傷つけてばかりだったけど、 Homeless love お前だけを愛してた。 Cloudy heart傷つけたばかりだったけど、グラウディハンお前だけを愛してた。気の向くまま過ごしてた二人だからそう終わること感じてた、割に惨めね。いつも一緒、何をするにでもあいつだった。あんな日はもう二度と来ないような気がして、 Homeless love 傷つけてばかりだったけど、 Homeless love お前だけを愛してた。